皆さん、今日はジョセフ・コンラッドの中編小説「ハート・オブ・ダークネス」を取り上げ、その深遠なテーマと現代への示唆を徹底に掘り下げていきます。本編は19世紀末のベルギー領コンゴを舞台に、白人航海士マーローが川を遡りながら遭遇する闇と光、文明と野蛮、人間の堕落と救済という普遍的な問題を描き出しています。この物語は単なる冒険単に止まらず、帝国主義批判と植民地主義の残酷さを赤裸々に暴露し、ポストコロニアル文学としての位置づけを確固たるものにしています。まず作品の概要に目を向けます。コンラッドは自らが体験したコンゴ川航行の記録を土台に、架空の人物マーローとカーツという2人の象徴的存在を創造しました。マーローはヨーロッパ文明の名のもとに派遣された船長であり、彼の視点を通じて読者は、文明化の使命という偽善的スローガンがいかにして資源の略奪と人間の奴隷化へと変質したかを目撃します。一方カーツは象牙取引の成功者として称賛されながらも、闇の奥深くで自らの欲望と権力欲に飲み込まれ、最終的に、ザ・ホラーと絶望の叫びを上げるまでに至ります。この言葉は単なる個人の狂気ではなく、帝国主義そのものがはらむ根本的な恐怖と崩壊を象徴しています。次にヨーロッパ中心主義の虚構性について考察します。当時の欧米諸国は、白人の主に、と呼ばれる文明化の使命を掲げ、アフリカ大陸を未開の地として描きました。実際にはレオポルド王が私有したコンゴ自由国において、象牙やゴムの採取のために住民は強制労働に追いやられ、抵抗すれば手足を切断されるという残虐な刑罰が横行していました。マーローはベルギー王立教会の看板を掲げた船が血に染まった岸辺で無慈悲に住民を虐待する様子を目の当たりにし、文明の仮面を被った野蛮と嘆きます。ここで重要なのは、ヨーロッパ人が自らを文明人と自称しながら、実際には野蛮な行為を正当化していた点です。言語による他者か、野蛮人、未開人と呼ぶことで支配を正当化したが、マーローは現地住民が高度な共同体と精神性を持つことを観察し、欧州中心の価値観が恣意的であることに気づきます。文明と野蛮の対立構造は作品全体を通じて解体されます。ブリュッセルの本社は清潔で秩序あるオフィスで象牙取引を行う一方、川岸では住民が飢餓と病に苦しみ命を奪われています。この二律背反は表層的な文明が裏で暗黙のうちに残虐行為を隠蔽していることを示唆しています。またカーツが現地で完全に野蛮化し、首狩りや人肉食の噂まで立つようは、文明が野蛮を生み出す構造の象徴です。闇は単なる物理的な暗さではなく、ヨーロッパ文明の内面に潜む欲望と暴力のメタファーとして機能し、二元論は崩壊します。続いて植民地支配の残酷さと搾取のメカニズムに触れます。象牙採取は強制労働と過酷な環境下での死を常態化させ、象牙を積んだ船は死体を運ぶ船のように見えます。住民が手足を切断される場面や、村が破壊され飢餓が広がるようは、ヨーロッパの工業化を支える資源がどれほど血で染まっているかを如実に示しています。カーツは象牙を大量に集める優秀な代理人として称賛されましたが、実態は恐怖で住民を支配し自己の欲望を満たす怪物でした。彼の最後の言葉は、帝国主義の成功がいかに人間性を破壊したかを告白し、資本主義と植民地支配が密接に結びついていた歴史事実を浮き彫りにします。ポストコロニアル文学としての視点も欠かせません。フランツ・ファノンの黒い皮膚、白い仮面は、植民地支配が非支配者だけでなく支配者自身の精神も蝕むことを指摘しています。コンラッドの作品はカーツの野蛮化を通じてこの理論を先取りしており、マーローの恐怖は自らの文明が崩壊することへの内面的葛藤に過ぎません。サイードが提唱したオリエンタリズムの概念と照らし合わせると、アフリカの闇はヨーロッパ人の想像力が作り出した虚構であり、実際の暴力を正当化するための神話であったことが明らかになります。
象徴シーンの解釈にも迫ります。カーツの拠点に置かれた盲目の女神像は、文明が自らの暴力に盲目であることを象徴し、首の山は植民地支配の血生臭さとカーツ自身の堕落を示すビジュアルです。マーローがカーツの死を目撃し、彼が、ザ・ホラー、ザ・ホラーと叫ぶ瞬間は、植民地支配の本質を直視した時の絶望であり、同時に読者への警鐘でもあります。映画、アポカリプス・ナウとの比較も興味深いです。ベトナム戦争を背景にしたこの作品はカーツを加圧大佐という形で再構築し、戦争の狂気と帝国主義の暴力性を重ね合わせています。文明がベトナムのジャングルで野蛮へと落ちる過程は、コンラッドが描いた今後の闇と驚くほど類似しており、時代と場所を超えて共通するテーマが浮かび上がります。しかしコンラッドの作品は批判の対象でもあります。シヌア・アチェベは75年の講演で、本作がアフリカ人を声なき存在として描き、ヨーロッパ中心主義を強化していると指摘しました。アチェベはマーローが野蛮人と呼ぶ住民の描写が実際のアフリカ社会の複雑さを無視し、白人優越のステレオタイプを助長していると批判します。さらにカーツの叫びは、白人植民者自身の道徳崩壊を告白するのではなく、アフリカそのものを恐怖の対象として再確認する言葉である、と論じます。これらの指摘は、作品がポストコロニアル批評の出発点であると同時に、その限界を露呈していることを示しています。心理崩壊の側面にも焦点を当てます。登場人物たちが経験する視覚の喪失や自己罰、抑圧された感情の爆発は、闇の中での精神沈降を象徴しています。例えばある語り手が自らの目を盲目にした行為は、残虐性を見ることへの罪悪感からの逃避であり、内的闇へと閉じ込める象徴的手段です。またハイドへの同一化や腐敗した遺体の描写は、自己分裂と倫理崩壊を具体化させ、読者に深層心理の恐怖を投影させます。こうしたエピソードはカーツのザ・ホラーが単なる外的叫びではなく、内面的絶望の具現化であることを裏付けます。象徴主義の観点からは今後川そのものが闇のメタファーとして機能します。黒い水は地獄の流れと形容され、川を遡る旅はマーローが自らの倫理境界を超えていく過程を示します。川の闇はヨーロッパ文明の外側にあるものではなく、内部に潜む暗黒を映し出す鏡です。カーツの顔が半分闇に覆われるシーンや、黒い布で演出された舞台装置は、視覚に闇と光の二元性を揺らがせ、観客に不快感と同時に深い洞察を促します。現代への意義を考えると、植民地主義の遺産はグローバリゼーションの形で依然として残っています。先進国が途上国から資源と労働力を搾取し、文化優位性を主張する構造はレオポルド時代の今後支配と本質的に同一です。情報操作やフェイクニュースが真実を歪め、権力の正当化に利用されるようは、カーツがザ・ホラーと叫んだ瞬間と同様に、真実の欠如が支配を可能にすることを示しています。したがって我々は批判思考とメディアリテラシーを養い、権力の裏側に潜む闇を見抜く必要があります。最後に文明の再定義を提案します。コンラッドが描いた文明は技術進歩ではなく、倫理成熟として再評価されるべきです。コンゴ川の蒸気船や鉄道は実際には搾取の道具に過ぎませんでした。現代の文明は持続可能性と倫理責任、多様性の尊重を核に据えることで、真の意味での光を取り戻すことが求められます。権力が腐敗するとき、そこに潜む闇は必ず顕在化します。だからこそ我々は常に闇の中に光を探し続けなければなりません。以上が、ハート・オブ・ダークネスを通じて読み解く、帝国主義批判、文明と野蛮の二元論の崩壊、心理崩壊のプロセス、そしてポストコロニアル再評価の全体像です。この物語は単なる歴史的ストにとどまらず、現代社会が抱える倫理危機への警鐘でもあります。その余韻を胸に、さらに真相へと踏み込んでみましょう。
まずコンラッド自身の人生軌跡が作品に投影された過程を検証します。コンラッドは若き日に船舶会社に勤め、実際にアフリカ大陸の港湾を巡った経験があります。その航海記録は後に、ハート・オブ・ダークネスの細部描写に生かされました。特に今後川上流の湿潤な熱帯雨林と、そこに潜む疫病や食料不足といった現実危機は、単なる想像ではなく、コンラッドが目撃した生存の闘争の産物です。彼が語る蒸気船の煙は黒く、川も血のように赤く染まるという比喩は、実際に起こったベルギー王レオポルド2世の私有領コンゴ自由国における強制労働と虐殺の光景を暗示しています。続いてベルギー植民地政策の具体構造を掘り下げます。自由国時代、政府は人口削減計画と称し、ゴム採取を強制するために住民に過酷な納税制度を課しました。収集量が足りない場合、手足の切断や家族全員の処刑といった残虐行為が日常化しました。この残虐性はコンラッドが描くカーツの神格化された支配者像と相通じます。カーツが自らの権威を神の意志として正当化するようは、実際の植民者が宗教使命感を掲げて住民を抑圧した歴史事実と重なります。こうした背景を踏まえると、マーローが体験する闇への沈降は個人の精神崩壊だけでなく、帝国主義という巨大構造の内部に潜む腐敗への洞察と言えるでしょう。次に文学的影響の系譜をたどります。コンラッド以前にもジョゼフ・デュランやヘンリー・ミラーといった作家が遠隔地の異文化との接触を題材に短編を書いていますが、彼らは主に外部からの視点に留まり、内面葛藤の描写は鮮漠でした。コンラッドはそこで一線を画し、登場人物の心理崩壊を川岸の霧と同化させました。この技法は後のモダニズム作家、特にジェームズ・ジョイスやバージニア・ウルフの意識粒子法に影響を与え、内世界と外環境の相互作用を描く新たな文学パラダイムを築きました。映像化された作品群の比較分析も行います。前述のアポカリプス・ナウ以外にも、1979年のテレビドラマ版ハート・オブ・ダークネスや2007年の舞台演劇闇の心臓は原作のテーマを各時代の政治情勢に合わせて再解釈しています。例えば9000年代の東欧革命期に上演された舞台では、カーツが振るった独裁的権力はソビエト連邦崩壊直前の指導者像と重なり、観客は冷戦後の新たな帝国主義への継承として受け止めました。こうした再構築は、原作が抱える普遍的テーマ、すなわち権力と倫理の相反する価値の間で揺れ動く葛藤が時代や場所を超えて何度でも再現されることを示しています。ポストコロニアル批評の視点からは、エドワード・サイードが提唱したオリエンタリズムの概念をさらに広げ、アフリカ中心主義を提唱する学者たちの議論が興味深いです。彼らはコンラッドの文章が他者化というプロセスを通じてヨーロッパ中心の自己認識を作り上げたと指摘します。同時に、作中の闇という象徴が支配された側の人々に抵抗意識を呼び覚ます可能性も指摘されています。実際にコンゴ独立運動を率いたパトリス・ルムンバは、カーツの姿を白い狼と呼び、植民地主義者の凶悪さを象徴的に批判しました。このように作品は批判の対象であるだけでなく、支配された側が自らの解放闘争を語るための重要な言葉の道具にもなり得ます。自然環境と人間の精神がどのように関わり合っているかについても考えてみましょう。コンゴ川流域は地球上でも最大級の炭素貯蔵庫とされ、生態系の多様性が極めて高い場所です。しかし19世紀末から20世紀初頭にかけての植民地開発は激しい森林伐採と鉱山開拓をもたらし、環境破壊を加速させました。この自然の変容は、物語の中で闇が深まる描写と密接に結びついています。豊かな自然が失われるにつれて、人間の道徳基盤も蝕まれ、精神的荒廃が露呈していく構図です。近年の環境哲学者はこの関係性をエコロジカル・ホラーと呼び、
コンラッドの物語を先駆的エコロジカルテキストとして評価しています。言語表現の技法にも注目します。コンラッドは第一人称でありながら不安定な語り手を用いることで、読者に真実と虚構の境界を曖昧にさせます。この手法は後のポストモダン小説に見られるメタフィクションの目とも言えるでしょう。マーローが口にする「私は何を見たのか」という疑問は、読者自身に見るべきものは何かという深い省察を促し、物語と読者の相互作用を進化させます。また、文中に散りばめられた反復フレーズやリズム感のある音韻は、ジャングルの鼓動や川のせせらぎを聴覚に再現し、読者を作品内部へと強く引き込む役割を果たしています。この作品の教育的応用についても触れます。高校の国語や大学の文学講義において、ハート・オブ・ダークネスは単なる西洋文学の教材に止まりません。歴史教育、倫理学、環境学を横断して活用できる優れた教材です。例えば歴史の授業ではベルギーによる今後支配と人権侵害を提示し、文学の授業では象徴的描写を分析することで事実とフィクションの相補的関係を学びます。倫理学の討論では文明とは何か、権力の正当性はどこにあるのかという根本的問いを投げかけ、学生の批判的思考力を養います。環境学の視点からは熱帯雨林の保全と植民地時代の資源搾取を結びつけ、持続可能な開発の重要性を実感させる教材として活用できます。デジタル時代における闇の再定義も試みます。インターネット上の情報流通は、かつての植民地主義が言った知識の独占と同様に、特定の権力者が情報を操作し世論を誘導する手段となり得ます。人工知能のアルゴリズムがユーザーの好みを分析し、エコーチェンバーという閉鎖空間を作る現象は、マーローが川の曲がり角で遭遇した見えざる罠に似ています。技術の進歩がもたらす便利さの裏側に、認知閉鎖性という新たな闇が潜んでいるのです。この点で、コンラッドの作品は技術と文明を単純に同一視することに疑問を投げかけ、情報社会の暗黒面を照らす鏡として再評価されるべきです。総合すると、ハート・オブ・ダークネスは単なる文学作品ではなく、歴史事実、心理分析、環境問題、情報社会の構造といった多層的テーマを包み込んだ学際的テキストです。読者は作品を通じて外部に投影された闇だけでなく、自身の内部に潜む倫理的欠陥も見つめ直すことになるでしょう。今後もこの作品が新しい世代に受け継がれ、さまざまな分野で再解釈され続けることこそが、永続的な闇に光を当てる唯一の方法と言えます。学際的視点からさらに踏み込むと、アフリカ内部からの批判的声にも耳を傾ける必要があります。ナイジェリアのチヌア・アチェベは著書でコンラッドの語り口をヨーロッパ自己正当化の鏡と呼び、植民地主義の痕跡が文字通り水面に映し出されていると指摘しました。アチェベは特にマーローが自らの航路を正しいと信じ込む姿勢と、実際に住民の生活空間を切り裂く行為の矛盾を鋭く批判し、文学的再構築の可能性を示しました。さらにケニア出身のングイジは、キオン語は、英語への翻訳そのものが言語植民地主義の延長にあると論じ、原作をクレオール語やスワヒリ語で再創作するプロジェクトを立ち上げました。これは単なる言葉の置き換えではなく、物語構造を土着文化のリズムや価値観に合わせて組み直す試みであり、闇の中心にある権力構造を根本から揺さぶります。日本国内でも、70年代以降の大学講義録やシンポジウム記録が残っています。特に東京大学文学部で開催されたコンラッドと東アジアの工作シリーズは、東南アジアの植民地経験とコンラッドのテキストを対照的に検証した先駆的研究として評価されています。ベトナム戦争期の学生運動が闇の心臓を反戦の象徴として掲げ、マーローの旅路を国家主権の喪失と再獲得のメタファーとして再解釈した事例が報告されています。こうした日本独自の需要史は、欧米中心の批評枠組みを超えて、アジア太平洋地域における植民地主義の記憶と結びつく重要な手がかりとなります。デジタル技術の進展は、
作品を可視化する新たな手段としても注目されています。2022年にロンドンのバーチャルリアリティ研究所が制作したダークネス・イン・バーチャルという体験型コンテンツでは、ユーザーが今後側の支流を自らの視点で巡りながら、歴史資料や口述歴史と同期させることで抽象的な闇を感覚的に体感できるようになっています。このプロジェクトは環境心理学者と協力し、ジャングルの音響空間と人工知能生成のナレーションを組み合わせ、従来の読書では得られなかった多層的没入感を実現しました。参加者は自分がマーローになる瞬間、情報過剰供給と無知の罠が同時に襲いかかる感覚を報告し、情報社会における認知暗黒面を体感させる新しい教育ツールとしての可能性を示しています。近年のグラフィックノベル化の流れも見逃せません。フランスのイラストレーター、エマニュエル・ブロンは全6巻のシリーズを発表し、原作の叙情的描写を色彩とコントラストで表現しました。特に第3巻は黒一色で統一し、読者の視線を意図的に制限し文字情報を排除することで視覚的闇を増幅させる実験的手法を用いています。この手法はサイバー空間におけるデータ欠落や検閲のメタファーとして、デジタル人文学の領域でも議論を呼んでいます。環境正義の観点からは、今後盆地の鉱山開発と現代のリチウム採掘を結びつけた比較分析が進んでいます。19世紀末の象牙やゴムの搾取が、現代では電池材料の需要による森林破壊へと形を変えている事実は、資本主義の拡張が自然環境と人間の倫理的境界を何度も超えてきた歴史的連続性を示しています。環境社会学者のミシェル・ラモンは、コンラッドが描いた闇が深まる現象を、資本の闇と呼び、資源抽出が進むたびに生態系だけでなく抑圧されたコミュニティの精神的健康も蝕まれると警鐘を鳴らしています。彼の研究は、現代のサステナビリティ政策において過去の植民地主義的搾取モデルを批判的に再評価する必要があることを裏付けています。政治哲学の視点では、ハーバード大学のジョン・ロック・ウィルソン教授が提唱する闇の倫理学という概念が注目されています。ウィルソンはマーローの内的葛藤を道徳相対主義の極致と位置づけ、外的権力構造と内的欲望が交錯する地点を倫理ブラックホールと名付けました。この理論は人工知能倫理やロボット工学における意思決定の暗黒面への応用が期待されており、具体的には自律兵器システムが判断を下す際の見えざる罠を分析する枠組みとして利用されています。ポストコロニアル批評の最新動向としては、ディアスポラ研究と結びついた逆転植民地主義が浮上しています。北米や欧州に住むアフリカ系移民の作家たちはコンラッドのテキストを逆手に取り、白人視点の闇を自らのアイデンティティ形成の光として再構築します。米国の若手作家ミラ・バラドは短編でマーローが遭遇した闇の中の光を移民が新天地で経験する文化再生産の闇と重ね合わせ、闇は必ずしも破壊ではなく再生の前兆であるという逆説的視点を提示しています。学術成果の形も多様化しています。デジタルヒューマニティーズの領域では、テキストマイニング技術を用いた闇の語彙頻度分析が行われ、大量の英文版や翻訳版データベースから、ダーク、シャドウ、サイレンスなどの語彙を抽出し、出版年代別に可視化しました。その結果、第一次世界大戦後の失望感がピークに達した1920年代と、冷戦終結後の情報型時代に再び増加する傾向が見られ、社会的不安が言語表現に投影される様式を定量的に示す重要な指標となっています。未来を見据えた教育実践として、インタラクティブなシミュレーション教材の開発が進んでいます。カリフォルニア大学バークレー校の教育工学部は、学生がマーローの選択肢を仮想操作できるゲーム型学習ツール、リバー・オブ・チョイスを導入しました。倫理的ジレンマと資源配分のシナリオを同時に体験させることで、抽象的文学テーマを実践的意思決定訓練へと転換させています。初年度の評価では、
参加学生の7割以上が文学作品が現実の社会問題と直結していると認識し、批判的思考力と共感能力の向上が確認されました。以上の多層的アプローチは、コンラッドのハート・オブ・ダークネスが持つ時間、空間的広がりをさらに拡張し、過去、現在、未来を横断する知的ネットワークを構築しています。物語が示すのは、ある種の可能性です。作品は今もなお闇の象徴であり続けますが、その闇は固定された負けのイメージではありません。批判と再創造が繰り返される場として絶えず定義し直され、次世代の学問的探求や社会変革の灯火となるのです。作品が闇の象徴であるという視点から、近年の学際的研究は単なる文学批評の枠を超え、環境科学や情報工学、未体性哲学と結びついて新たな解釈領域を切り開いています。特に注目すべきは、ベルリン自由大学のエコロジー哲学者マルティン・クレアが提唱した熱帯エコ・エピステモロジーです。クレアはコンラッドが描いた今後上流の湿潤地帯を、熱帯の呼吸と呼び、そこに潜む微細な炭素循環と植民地主義による資源抽出の関係を数理モデルで分析しました。彼のシミュレーションは、19世紀末のゴム採取が現代のカーボンニュートラリティ政策に与える負けの影響を可視化し、闇は単なる道徳的欠如ではなく、地球規模の熱力学的不均衡であると再定義しました。同時に、アフリカ内部からの批判的再構築も活発です。ナイジェリアのウィンドウ大学比較文学部の若手研究者アイサ・オバンデは、交渉伝承とハート・オブ・ダークネスのテキストを対話させるプロジェクトに取り組んでいます。彼女はヨルバ語やイボ語における闇の概念が欧米の二元論とは根本的に異なり、再生と変容のプロセスを含む多層的意味を持つことに気づきました。翻訳時に選ぶ語りが読者の認識をどれほど形作るかを実証的に測定し、欧州中心テキストが非西洋言語圏で使用される際の意味の漂流を可視化した点で画期的な成果を上げています。映像メディアでも闇は新たな形で再現されています。2024年に公開された独立系映画、黒い川の回廊は、バーチャルリアリティ技術と360度サウンドスケープを組み合わせ、観客がジャングルの奥深くへと沈み込む体験を提供します。監督の竜佐藤は、観客自身がマーローになる瞬間、視覚情報が急激に減少し聴覚と触覚が支配することで認知的闇が物理的に具現化されると語っています。感覚的没入を通じて倫理的ジレンマを直接体感させる実験的試みは高く評価され、闇が単なる視覚的ノイズではなく判断材料として機能する点が称賛されました。デジタル人文学の最前線では、人工知能が生成するテキストと人間の創造的介入を融合させたハイブリッド、ナラティブが進行中です。東京大学情報学玉木の松本健一郎研究室は、GPT-4 をベースにした言語モデルに、ハート・オブ・ダークネスの文体パラメータを学習させ、暗黒再構築テキストを生成しました。この AI 生成テキストは、原作にある闇の語彙頻度を意図的に高めつつ、未来のサイバー空間の比喩を挿入し、20世紀の植民地主義批判と21世紀のデジタル監視社会を横断的に結びつけた新たな叙事詩を提示しました。実験参加者は AI 提示の闇語彙に対し自らの倫理的立場を記録し、価値観の変容をリアルタイムで分析できるプラットフォームを利用しました。その結果、従来の読者調査よりも高精度で闇への感情反応曲線を抽出でき、文学教育における感情計測の可能性が大きく広がりました。歴史的文脈の再考においては、フランツ・ファノンの精神分析的洞察が改めて評価されています。ファノンは、黒い皮膚、白い仮面で、植民地支配が闇の自己を内面化させる過程を詳述しました。近年の神経科学研究はこの理論を神経可塑性の観点から裏付け、カリフォルニア大学サンディエゴ校の神経心理学者リサ・チャンは、
抑圧された集団が経験する慢性ストレスが前頭前皮質の活動を低下させ道徳判断を曖昧にする現象を実証しました。チャンはこの神経的闇の状態こそがコンラッドが描いた見えざる罠と同じメカニズムであると指摘し、文学と神経科学の対話が新たな倫理学的枠組みを提供できると主張しています。社会運動との接点も顕著です。2025年に始まった国際的な闇の日キャンペーンは、コンラッドの名言、ザ・ホラーをスローガンに掲げ、世界各地で植民地主義の遺産除去と環境修復を訴えるデモが展開されています。このキャンペーンは AI が自動生成したビジュアルポエムを拡散し、闇を分割しながら光のシンボルへと変換する手法を採用し、オンライン空間でも闇の再構築が可能であることを示しました。教育カリキュラムへの統合例として、オランダのアムステルダム大学が導入した闇の倫理ワークショップがあります。学生はコンゴ川流域の現地 NGO と協力し、現場調査データをもとに闇の指標を作成します。資源抽出量や住民の健康状態、文化遺産保存状況などを総合評価し、数値化された闇の度合いを可視化します。学生はこの指標で政策提言書を作成し地方自治体に提出し、学術成果が直接公共政策に影響を与える実例を体感しました。こうした取り組みは、文学作品が抽象概念にとまらず具体的社会変革のツールとなり得ることを示す好例であり、今後の学際的教育の方向性を示唆しています。以上のさまざまな側面から考えると、コンラッドのハート・オブ・ダークネスは単なる19世紀の小説ではなく、環境破壊や情報過多、精神的阻害といった21世紀の多層的危機を照らし出す鏡として機能し続けています。闇は固定された負けの象徴ではなく、常に再構築、再解釈され続ける動的プロセスです。そのプロセスこそが次世代の学問的探求と社会変容を照らす真の灯火となるでしょう。